ダンダンベルカ。皆さんこんにちは。今回は B1 元年企画、ベルカ3シーズン目のこちらの2人の選手が登場です。 B1 元年書道で決意表明、榎田拓磨選手と松本健二リオン選手にお越しいただきました。よろしくお願いします。お願いします。質問を考えてきましたので、この中から1枚引いていただいて答えていただければと思います。どちらからいきましょうか。榎田からです。お願いします。いや先輩は強いですね。いやいや、そんなことないです。そんなことない。いや強いってその、そう、そうなんかパワハラみたいになっちゃう、ね、そう確かにそんなことない、強くはないです。カメラに見せてください。勝って、質問じゃなくないですかこれ。勝ってよかった。あ、けど、はい、まあ質問としては、はい、いいですね。最近買ったものがあって、ドラム式の洗濯機を買いました。結構大きな買い物ですね。はい、1週間前にちょうど届いて便利ですね。はい、夕立が急に来るじゃないですか。この間ちょっと洗濯物濡らしちゃったんですけど、僕干しててめっちゃ喋るやん。はい、そういう時に、はい、いいですよね。乾燥機ついてたら雨が降ってても乾いてくれるんで、はい、それがここ最近で買ってよかったものですね。松本選手、これはどんな風に広げたらいいと思いますか。そうですね、まあ、おそらくえのきが伝えたいことは、まあ、皆さん夕立もあるのでしっかり天気予報をチェックして気をつけましょうねっていうことですね。そうですね。そうですね。はい。綺麗にまとめていただいてありがとうございます。はいはい、気をつけてください。気をつけてください。今ハマっていることは、何でしょうか。今ハマっていることはおもちゃです。はい、僕がちょっと好きな、まあ、小さい頃からやってたアニメのおもちゃが、最近映画をやるっていうことで、ちょっと復刻みたいな感じでそのおもちゃが販売したんで買い占めてます。はい、買い占めちゃってます。もう、もしお近くのおもちゃなかったら僕が買ってると思ってください。はい、これからはですね、今シーズンの目標をちょっと真面目に、はい、書いていただこうかなと思います。はい、さあ、どちらからこれは見せましょうか。じゃあ僕からいきます。先輩からいくんですね。はい、僕は今シーズンの意気込みで選んだ漢字は我です。で、なぜこの漢字にしたかっていうと、まあ、自分らしいプレーを B1 でもしっかり表現するということで、あとはそのチームの中で、まあ、自分の役割じゃないけど、その自分の持ち味を出すっていう意味でこの我っていう漢字を選びました。ベルカスタイルっていうのは、まあ、もちろんチームとしても目標でもあるし、まあ、自分のスタイルにもすごく合うので、やっぱそのベルカスタイルっていうのを全て表現して、まあ、B1 にこの僕っていう選手がいるんだよっていうのをしっかりその我を出して表現したいなと思います。はい、そして榎田選手、はい、お願いいたします。はい、僕は成長です。どうしてその言葉にしたんでしょうか。はい、毎年そうなんですけど、一つ一つ成長していかないと自分にとってもチームにとってもプラスにならないと思っているので、まあ、その一気に成長するんじゃなくて、コツコツと自分の力をこう上げていけるように、そしてチーム その、なんだろう、ステップアップするためにも B1 で戦うためにも成長していかないといけないと思うので、成長にしました。おそらく違うんだろうなと、学生的に今イメージされているその B1 の世界ってどんな風に感じてますか。サイズとあとは個の能力がやっぱり全然違うかなと思ってて、やっぱりそれこそ日本代表がプレーするようなリーグなので、もちろんその代表クラス、世界を経験するような選手っていうのがいるリーグなので、まあ、一筋縄では絶対いかないなと思ってます。はい、で、僕らがチャレンジャーになるのはもちろん当たり前のことなので、その勝つことはそう簡単ではないなっていうのも思ってて、まあ、B2 でももちろんそれを感じた部分もありましたし、それ以上に感じることが多くなるのかなって、はい、思ってます。ぜひブースターの皆さんにメッセージを一言ずつ、お一人ずつお願いします。チームに自分の
持ち味である部分を出して貢献していきたいと思いますので、B1 での舞台、皆さんも開幕まで楽しみだと思うので、開幕した際は会場にて応援もぜひよろしくお願いします。難しい試合が多くなると思います。そんな時は皆さんの応援というのが本当に力になると思うし、去年のプレーオフではそれをすごく感じました。なので、去年以上に今シーズンももっともっと応援してもらえたら嬉しいなと思うので、そして僕らも一生懸命頑張るので応援よろしくお願いします。2ですね今日は。いちょっとなまってますね、まだ。はい、ちょっとバランスがおかしいですね。何点ですか？5段階ですか？1ですね、最低評価です。あとエネキはちょっとトークの方も成長していただけるようにね。ちょっとトークは、はい、頑張ります。そこの方も頑張っていただきたいなと思います。すいません。エノキダ選手のトークの成長にも今シーズンは期待しましょう。それではまた来週お会いしましょう。